ちょっとこのクソハゲもう早く言ってきてください。もう時間は24時間しかないんです。待ってますよ。本題はこっからですからね。あれ、矢口真理さんはまだ、まだちょっと遅れてるみたい。来週が、申し訳ない。来週が、一週間待ってください。そうですね。いや、あれはどうなんですか。彼なんですか。彼は、まあ、世間的にお付き合いしてるっていうふうになんか思われているんですけども、うんうん、まあ、これから何が起こるかわからないじゃないですか、うん、なのでなんか、まあ、いい方向に進めばいいなみたいな。じゃあ世間的には今お付き合いしてるんですか。そう、いや、お付き合いはしてないですね。考え中です。あれ、付き合ってないんですか。はい、え、付き合ってないんですか。考え中ですね。まあ、付き合おうって言われたら、うん、もう付き合います。それはもうもちろんいい大人ですし、すごく素敵な方なんですよ。言われてないんですか、まだ付き合おうって。デートは、デートは何回も。デートってデートの定義はどうなんですか。二人きりにはもちろん何度もかあります。あります。あの、昨日も浅草に行って二人でカッパ着て。昨日、はい、それロケじゃないですか。二人でコンビニでカッパを着て、あの、浅草をブラブラした。ブラブラ、仲いいですね。バラエティのロケじゃなくて普通に。普通にカッパを着て、はい、昨日。昨日もう付き合ってるっていうことじゃないですか。それ付き合ってるってことですよ。いいことですよ。ね、まあ、ご想像にお任せいたします。それいつぐらいからですか。その関係っていうか。あ、まあ、仲良くなったのは番組のきっかけで、1ヶ月半とか1ヶ月。急ですね、また。そんなもんなんですか。そんなもんですか。すごいフィーリングがあって、うん、で、お互いなんか、あの、景色を見るのとかも好きだったり、なんかすごい似てるものがあるんですよ。うん、で、やっぱりこうハゲとか、なんか「クソハゲ」とか言ってもなんか全然怒らないから。言ってんの、クソハゲって。言います、言います。クソハゲって、クソハゲって。今はコトゥーゲですけど、うん、コトゥーゲって呼んでるんで。コトゥーゲね。なんか一応なんかクソハゲはちょっと言い過ぎでしょって言われて、あのコトゥーゲ、じゃあコトゥーゲにしようってなって、なんかまあ、本当にハゲてるからちょっとかわいそうだなって思って。なんで、まあ、そうですね。じゃあ、また付き合ってるってことですね。そういうことね。いや、まあ、今考え中ですね。考え中ってよくわかんない。かなり考えてますよね。まあ、お想像にお任せしますけど。感情としてはどうなんですか。一緒にいて楽しいとか好きっていうか。すごい楽しいです。あの、本当にフィーリングが合うんで、うん、あの、コンビニ入った瞬間にもうお互い目が合ったのがもうまずカッパなんで、傘じゃなくてカッパなんですよ、うん、これ来たら絶対面白いから、これ来て浅草歩こうみたいになって、そういうところも合うし。それ雨が降ってたからでしょ。雨が降ってたから。雨が降ったらカッパか傘しかどっちかしか使わないでしょ。でも普通傘じゃないですか、うん、でもカッパだったら絶対面白いよこれみたいな。ずっとハゲてるからですか。関係なく、まあ、ハゲチャピンとかなんか言ってましたけど、その後ハゲンダッツ食べた。そうですね。そうですか。いわゆるあの彼からこう好きなんですけど付き合ってくださいみたいな告白とかそういうのはなかったんですか。そうですね、今のところ。あ、それがないんだ。ないんだ。それで考え中ってことになるんですか。そうですね。もし言われたらどうですか、それ。あ、言われたら、それは、あの、いい方向で、はい、進みたい。今、待ってるよって言っちゃえばいいんですよ。待ってるよ。今、尊重なしって。クソハゲ。いや、これで進展するかもしれない。そうです。クソハゲ、根性なし。え、これ何テレビで流れるんですか。全部です。え、これ流れます。流れます。
いやもう、言ってもくださればちゃんと24時間しか待たないとかあー、そうですね、ちょっとこのクソハゲもう早く言ってきてください。もう時間は24時間しかないんです待ってますよじゃあもう明日決着しますかもう断えるか OK かどっちかでしょうか結構まとまったねうまくまとまりましたね24でね24は24時間だけどもっと短く感じるぐらいハラハラします。ぜひ見てください。お願いしますなんかいい、大丈夫ですか。大丈夫ですか。全然噛み合いませんでしたけどね。噛み合いません。本当噛み合ってない。どんな日ですか。どんな日なんですか、ね、今日は。なんて日だ。もういいですか。はい、大丈夫でしょうか。